い、どうも銀城です。今回はちょっとリングマッスルアップを解説していきたいと思います。前回ちょっとバーマッスルアップの解説動画をアップしたんですけど、割と高評価だったね。皆さんありがとうございます。そちらまだ見てない人は下の概要欄をチェックしてください。あとまだチャンネル登録してない人はぜひチャンネル登録してね。では早速やっていきますか。今回はちょっとリングマッスルアップですけど、まずちょっと3回やってます。ちょっとフルスピードで見ていきますね。こういう感じ。はい。でちなみにまあ僕正直リングマッスルアップ、まあ、得意ではないです。その僕より絶対上手い人もいるし、綺麗にできる人めちゃめちゃいると思います。でもう一度だけちょっとフルスピードいきますね。まあ、自分なりのアドバイスとかをまあ言っていきたいかなと思います。はい、こんな感じで、まあ、つなげ方も、まあ、どういう風に上がってるかとか、コツとか、あとつなげ方とかも話していきたいかなと思います。まあ、1回はできるけど連続でできないっていう人もまあ結構いると思うので、それもちょっ と、踏まえて話していこうかなと思いますね。じゃあまずやっていきましょう。スローでいきますね。このアプリ最高なのはこういう風に、まあ、アプリっていうかこういうクイックタイムプレイヤーで普通のあれですけど、スローでもできるからいいですね。まず掴んで、結局バックスイング、このバックスイングを大きく取りたいんですよ。この体勢、これが大きく取れないと結局前に行く力が大きく取れないんですね。このスイングです。なのでこれが大事なので、何を最初するべきかっていうとですね、掴む時に、真下から掴んでほしいです。真下から取る理由はリングが変にブレないようにですね。なので真下からジャンプして掴んでください。後ろから飛びつく人がいるんですよ。それは NG ですね。リングがもうすごい暴れちゃうので、真下から掴んで、でバックスイング作るときはこういう風に L 字を作ります。まあ、くの字ですね。足を前に出すことによって足が落ちてきて、こういう風に後ろのバックスイングができます。でこのバックスイングの時はこういう風にスーパーマンの体勢って言われてるスーパーマンポジションですね。背中側を反って、しっかりつま先を後ろの、まあ、この場合こちらに窓ガラスがあるんですけど、僕はもう後ろの窓ガラスを、つま先でタッチするぐらいのイメージでもう体を長く伸ばしてます。で後ろバックスイング大きく取れたら勝手に足は落ちてくるんですよ。なので勝手に足が落ちてくるところにプラスで自分の、スイングを加えて、でこの先ほど同じ体勢ですね、くの字で入ってきます。でこれがまあフォローポジションでもあるんですけど、この状態今リング持ってますね。肩で腰、まあ、股関節、ここが一番低いですよね。で足首、まあ、この3つの関節が大事なんですけど、今最初この股関節が一番低い位置から、ここがどうなるかというとですね、股関節開きます。股関節開きます。で今はもう肩股関節でこういう風にまあフラットですね。膝までは股関節がしっかり高くいくことによって上方向、ここで上の勢いが出るんですよ。で上に上がった体を腹筋使ってキャッチポジションまで持っていくっていうのが、まあ、マッスルアップの、理論というかやり方です。すごいシンプルに言うと。でもう一度これ最初からいきますね。ポイントは、まあ、先ほど言ったように真下から掴んで、このバックスイングがちっちゃい人は、まあ、硬さとかもあるし、そのポジションが分かってないっていう人もいるので、最初本当スイングだけからスタートでもいいと思います。で必ず、あと次よく問題見るのが、この股関節を開かない人が多いんですよ。このまま閉じた状態で上がろうとしちゃう。なので結局これは勢いを使えてなくて、腕だけで上がろうとしている人が多いので、股関節を開くところ、もう本当に練習の時はもうこの部分だけやっていいです。なので股関節をリングの方まで持っていく。なので股関節をリングに近づける、これだけでいいです。まずキャッチの練習はせず、ここだけの練習だけでもいいと思います。まず高さが出ないと、言ってしまうのはキャッチができません。でリングとバーマッスルアップの違いはですね、リングは間こうくっついてないじゃないですか。バーはこういう風にくっついてるから超える感じでやらないといけないんですけど、リングの場合は間が、空いてる分、その中をすり抜ける感じで入れるので、意外と、女性の方とかはリングの方が先にできちゃう方は多いかなと思います。なぜかというと体柔らかいので、こういう風にスッと入っちゃえばキャッチできちゃう。でちなみに僕これちょっとキャッチ高いですね。ちょっと無駄なエネルギー使ってます。ギリギリを攻めちゃえばもっとリングと肩が近いんですけど、
女性の方もちょっとだけもう肩がリングの上に行けば取れちゃうっていう方が多いので、リングの方が先にできる女性アスリート多いと思います。バーの場合は完全に超えないといけないので、男性とか力ある人はバーの方が早いとは思いますね。こういう感じでなっております。でこれちょっとプラスで言ってしまえば、ここでマスアップはまあもうキャッチしたらもうディップアウトだけ、ディップアウトはまあこの部分ですね、ここのディップアウトっていう部分なんですけど、これでもうまあ完成なんですよ。ただこのディップアウトのコツもうちょっと話していきたいかなと思います。キャッチしますね。キャッチした後足がこう後ろに来るんですね、自然と。この足のまあバックスイングっていうのかな、この時にこういう上方向に行くじゃないですか、足。これをもう自然とこう来る足のこの上に行く力を利用してディップアウトも一緒にしちゃう。なので結局はもう体のパーツがこう上方向に行く、さっきのもう股関節開くのも一緒なんですけど、上方向に体のパーツが行けば結局そっちに力が伝わる、上方向ですね。なので体のこう勢いが上に伝わっているので、ディップアウトも結局足がこういう風に上にポーンっていくときにディップアウトしちゃえば楽です。なのでディップアウトの時も腕だけじゃなくて、まあ、全身使うっていうことですね。で次、折り方、つなげたい人折り方なんですけど、こういう風に言ってしまえばその最初のスイングを、また作ればいいんですよね。なので降りる時に足を前に出していく、なんかさっきのくの字と一緒です。これが今2つ目のくの字ですね。これが一番最初、今巻き戻して一番最初、このくの字ですね。これが一番最初、掴んでからくの字で、2回目も降りるときに同じくの字を作るっていうのがポイントなので、足を前に出しながら降りていけば同じ体勢を作れるので、またこっからバックスイングが作れて、でそこからもあと一緒ですね。足が勝手に前に落ちてくるところにまたくの字が入って、股関節開いて、ちょっと俺太ったな、腹出てんじゃんこれ股関節開いて、上でキャッチって感じです。はい。でこっからまあディップアウトはまたバックスイングでここでやるという感じです。で一応、まあ、マスアップの、まあ、理論っていうのはこんな感じなんですけど、まあ、ちょっとでもちょっとまあざっくりですけど役に立った人いるかな。でよく見る間違いはですね、よく見間違いは、まあ、最初に言ったんですけど、こう飛びついちゃう人、後ろから飛びついちゃうと、このリングがめちゃめちゃブレちゃうので、よくないですね。リングがブレ始めると、あの自分の体の位置も結構よろしくないところに来るので、なるべく真下からキャッチしましょう。真下から掴んで足前でスイング、バックスイングを作るようにしましょう。で2つ目のポイントは、足をなるべく揃えておきましょう。足がすごいばらついちゃうと力も分散しちゃうので、足は揃えて、スイングを大きく長くってイメージですね。強くってなっちゃうと結構力ずくでやっちゃう人が多いので、手で先に引っ張っちゃったりとか、そういう間違いがよく出ちゃうんで、スイングは強くっていうよりは長くっていうイメージの方が、うまく勢いがつくかなと思います。であとは、股関節開かないのもよく見ますね。なので最初はもう股関節開いてリングまで持ってくる練習だけでもいいと思います。ぶっちゃけもうキャッチは、床で練習する方がいいかな。床でもこのキャッチの部分だけ、練習するのもいいと思います。もう床だけの練習方法もちょっと動画でアップしようかな。このアプリちょっと最強なんで、どんどん動画作っていきたいと思いますですね。でこの、そう、まあ、このくの字がポイントですかね。くの字からこの開くっていうのが結構ポイントですね。こういう動作はキャッチの時もやっぱり足が前にまたくの字取ることによって、座り込めちゃうので、この足が例えばくの字取らず腹筋使わず足がこの辺だと結局入り込めないので、こういう風に、まあ、V 字腹筋みたいな感じですね。鼻をつま先に持ってくる感じでキャッチすると、取りやすいかなと思いますですかね。なのでマスアップちょっと惜しいなっていう人はぜひちょっとこれを見直していただいて、できたっていう人はぜひコメント残してください。分かりやすかったとかそういうコメント見るとすごいテンション上がるしやる気出るんで、ぜひ言ってください。あとはちなみにこのリングのディップ、このポジションリングディップをまあ多分5回とか
床でもいいので5回とかできないとちょっと危ないですね。正直上から落ちちゃったりするとちょっと危険っちゃ危険なので、せめてリングディップが5回かこのポジション、ポジションをまあ本当30秒ぐらいキープできないとちょっとまあ力不足っていうのもあると思うんで、それをまずやったらいいかなと思いますので、ぜひ皆さん、まあ、マッスルアップまだできてない人、この銀ちゃんの動画見て初めてできましたっていう人はぜひ、いいねとコメント残してください。あ と困っている友達にシェアしてあげてください。では皆さん、また次の動画お楽しみにしててください。 See you!